硬い。これはうまい。ああ。いやー、今雨降ってきました。急いで外に出しちゃった荷物全部今急いでテントの中しまって、もうテントの中めっちゃ暑いっすね。なんか虫いるし、とりあえずさっき鮭焼いたんで鮭を食べたいと思います。今日実は雨予報なんですよね。まあ知っててきたんですけど、意外と晴れてたんで大丈夫かなと思ったけど、やっぱ降りましたね。まあ雨のキャンプも嫌いじゃないんで、まあ楽しみたいと思います。
うまい、この鮭。今日はちょっと焚き火がしたいなと思って、わざわざ、拾ってきた小枝とか、そういうの持ってきたんで、天気がちょっと回復したら少し、焚き火楽しみたいと思います。急いで中に入れたんで、今こんな感じですね。で、これが、頭。今、シュラフとか、着替えとか入ったやつを、上着でくるんで、ちょっと枕代わりにしてます。今日、シュラフ、もしかしたらいらないかもしれないですね。今のところ暑いんで。寒くなったらシュラフ出そうと思います。まあこういう感じですね。結構狭いですね。このテント、横が90センチとか、そんぐらいだったと思うんですよね。縦が200とか210とか、そんぐらいなんで、横幅は結構狭いです、やっぱり。もうぐっちゃぐちゃですね。ベンチレーションが2つついてて、こことここ2箇所ついてるんですけど、今結構後ろの方から風が入ってきてるんで、こっちのベンチレーションの方から結構風が入ってきてるんで、まあいくらか換気はできてますね、やっぱりちゃんと。後ろの硬質の部分、ここからも少し風が入ってきてます。めっちゃ雨。大丈夫かな、このテント。結構強く降ってきましたね。おはようございます。昨日はずーっと雨降ってて、夜結局焚き火もできず、そもそもテントからも一歩も出れず、引きこもって寝てました。ただもう雨の音がうるさくてあんま寝れなかったんですよね。朝方っていうか、まあ夜中っすね。まあ1時とかそんぐらいの時間、ちょっと少し寒くて、まあシュラフ少し上にかけて寝てましたね。今時刻が3時半ですね。結露半端ないですね。テント内の結露が。まあシングルウォールのテントなんで仕方ないですけどね。びっちょびちょですね。ちょっと喉が渇いたんで、ちょっとコーヒー飲みたいと思います。